300何回だのトイック公開テストの結果を見ていきたいと思います。3時間睡眠、そして新幹線に乗って言ってください。こういう縛りで受けてくださいよっていうのあればやりますので。お、なんだ今回は。こあれれれれれれ、あったあった、トイックの結果もう床にずっと落としっぱなしでした。なかなか見つからなかったんですが、はい、オーダー始まりました。モテツチャンネルです。さあ、今回はですね、第300何回だのトイック公開テストの結果を見ていきたいと思います。はい、忘れちゃった。まあ、字幕では出ているでしょう。ちょっと待って、これ前のがあるから。ああ、ダメだ。これ違うわ。もう適当に乗っけまくってるな。はい。ということで、見ていきたいと思います。10月の後半の方ですね、の結果になりますね。10月2回ありましたから。はい。で、10月最初の方のトイックは、消しゴム使っちゃいけない受験でしたね。はい。それが975点でした。で、今回、この回は3時間睡眠、そして新幹線に乗って受けに行くっていうことでしたね。はい。いやー、すごかったよ。もう眠くてさ、6時起き。6時ね、起きて6時何分の新幹線だっけに乗って、大阪から東京帰ってきまして。で、新幹線の中もね、まあ寝たらこれ話にならないので、辛い中、はい。はぁーってなりながらも受けました。それがこの回になりますね。はい。で、ついこの間の回。で、ついこの間の11月の回はね、左手受験だったんで、はい、そうそうそう。前日にちょっとね、こうやって左手で字書いたらどうなるかとかね、やってみたんですけど、はい。まあ、そうです。名前書くところとかも全部、はい、左でやりましたからね。左受験はどうなったのか。ですが、はい、では、あ、でも左手受験の時も3時間睡眠ですね。うん。これ5時ね、8時起きか。でしたけど、はい。じゃあ、行きたいと思います。さあ、どんなんだったのかですね。いやー、自信はぶっちゃけないですけど、まあ、ほら、いつもね、試験終わりの反省会やってるんで、そこで、うわー、そうかー、みたいになってたんでね。はい。自信はないですが、見てみましょう。怖いな。お、なんだ？なにこれ。公式トイック、リスニング&リーディング、パート7、速読演習？パート7だけの問題が出るんだ。12月6日発売だって。あらら、宣伝になっちゃいますね。へえ、そんなの出るんだ。12月来月ですね。おお、3300円だって。なんかでっかいのかな。300ページって書いてあるわ。へえ、なるほど。じゃあこれ武田塾イングリッシュの新しいルートに入れるのになるかな。うん、はい、でまあいつもの見方。行きましょう。さあ、何点だったのか。怖いな。では行きたいと思います。何点だったのか。今回はこうなりました。980か。あら、485ということで、まあ、前回より5点上がってるけど、あ、そう、おなじみの2回連続の、はい、やばい、縛り受験むずいな、マジで。なかなか取れんわ。なかなか取れんやって2回目だけど、はい、次回3回目のね、やつですが、はい、そうそう、 TikTok だと消される。 TikTok 載せなきゃいいじゃないですか。 YouTube では食ってくださいって言われたんでね。いいのかな、 YouTube。飲み干せません。当然ですけどね。あ、そう。どんな正答率だったんでしょう。はい。では、リスニング。はい。どん。満点だけど結構間違ってるね、やっぱり。集中力だいぶやばかったもんな、あれ。と、最初93。おぉ、100分の93。で、100、100。で、98、94。という風になってますね。また94のところっていうのは他の問題に関わっている可能性が高いので、だパート2とパート3、4のどれかは間違ってると思うんで、まあおそらくですね、おそらく3問かな。はい。で、3問でも全然満点出るんで、リスニングですね。うん。じゃあリーディングの方です。問題はこ
リーディングの正答率はこうです。え？ほぼほぼ合ってんじゃん。196、196、100。そうなの？じゃあ2問じゃない？多分間違えてんの。おそらく2問ですよね。わかんないです。まあ3とかの可能性も全然あるんですけど、こういうのって。2問で10点引かれてる。じゃあ全問正解じゃなきゃいけなかったってこと？うわぁ、嘘。そんなに簡単ではなかったけど。マジで？そんなこと言ったら次怖いわ。次簡単だったもん。次簡単で。全問正解、厳しいかもしれなかったから。次、うわぁ、大変かもしれん。おー、なるほど。いやー、そうか。3時間睡眠、新幹線はきついね。午後受験にしとけばよかったかな。はい。ということなんですけど、まあ、なんだかんだで、これからも全部午前です。受験の、はい。まあ、何か、前日にすごい、なんかがない限りは、はい、午前受験で行きたいと思います。まあ、前回、とか、前は、ニューヨークから帰ってきた、の後の時は、さすがに午前、飛行機が遅れたら危険だなと思って、午後受験にしましたけど、はい。それ以外は、やっぱ午前受験で行こうと思います。まあ、動画出したいんでね。まあ、3時、4時に寝たとしても、はい。午前受験で行きたいと思います。はい、という感じでした。なるほどね。やっぱりパート7ですね。それ以外で間違えることはまずないので、ガーの対策していかないといけないですね。ただまあ、やっぱ、それでもリスニングが満点取れるっていうのはよく分かったんで、ぼーっとしててもちゃんと取れる。ボケーっとしてても、なんかこう、聞き逃すんですけど、聞き逃しても、だいたいこういう話だなっていうのは、まあ、今までのね、トイック受けてきた経験があるんで、それで分かるって感じなんですよね。はい、ということでございました。また今度のね、はい、縛りぜひ言ってください。こういう縛りで受けてくださいよっていうのあればやりますので、次は何かな、鉛筆短くするのでしょうかな、折ってすごい短いのにしてそれ一本だけでやるっていうのをちょっとやろうかなと今考えてますけど、他のねいいのあったらぜひコメント欄にください。縛りはで、まあメンバーシップレベル2ではですね、まあ、いろいろなトイック情報、配信したトイック講義見れますので、ぜひそちらもですね、皆様見ていただければいいんじゃないかなと思います。さらにはですね、まあその反省会ライブのアーカイブもメンバーシップでは見ることができます。メンバーシップレベル2以上では、講義の方が見れますね。なんで、まあぜひぜひそちらも入ってもらえればいいんじゃないかなと思います。はい。そして、トイックのメンバーの方ですね、トイックプロジェクト始まっておりますので、で、あのメンバーの皆さんですね、連絡来ないと、こちらからは全員管理しきれませんので、10月の後半の方はまだ1人しか連絡来てないんで、1人しか受けてないのかな、わかんないんですけど、はい、そちらの結果見て、あとアドバイスしていきますので、ちゃんとですね、まだ前回の3人の動画のアドバイスシーンは流れてないですが、まあ、今後流れていくと思いますね。まあ、すごい役立つと思いますよ。この点数でこういうアビリティズメジャーだったらこうやってやった方がいいよっていうのを聞くことできますんでね、はい、ぜひとも、まあ、これが他の人たちにも役立つはずなので、ぜひともね、応援してもらえればと思います。はい。今後も頑張っていきますので、はい。引き続き、縛り受験。もう、トイック100回満点取ったら、普通に受けても面白くないので、いろいろやっていきたいと思います。はい。ご視聴ありがとうございました。Thank you for watching.